はい、始めました。アニバーです。今回は、やばいです。風がやばいです、本当に。ちょっと、音量注意。本当にね、ちょっと、警戒レベル4ですよ。マックス5なんですけど、やばいです、ここの地域、本当に。もう過去最高ですからね、ここのどっかしら。初めてだよ、警戒レベル4なんて。5出したらちょっともうヒヤしないの、これもう。今ね、親がちょっと買い物してんですが。やばすぎるでしょ。ガチで。やばいって、ほんまに。ほんまやばいよ。警戒レベル4だよ、本当に。みんな何警戒レベル。ちょっとね、今ね、何時ぐらいなのね。今日、何時だっけ忘れたんですけど。忘れてました。忘れたんですけど。なんで忘れたんだろう。今日は10月何だ ?10 月何ちょっと待って、昨日10月10だっけ今日10月11だっけちょっと待って。ちょっと、10月11だっけ待って、よくわかんないんですがね。とにかく今日は土曜日です。土曜日 !10 月の台風の土曜日です。日にちはちょっと何月の日はちょっと概要欄に書いてくれます。それでは、ご視聴ありがとうございました。ちょっとエリア内見ようと思います。そうね、もうやばいです。もう、揺れてるんですよ、本当に。やばいんですか？ご視聴ありがとうございました。バイ。